りの目覚めはまさに予定通りです。なぜなら、それは神の予定であり、神の望むことは神が意図した通りに正確に起こるからです。現在の世界各地の混乱と混沌は、愛と完全に一致していない全てのものが溶けて戻っていくための大規模なクリアランス作業です。それは、かつて存在したように見えるものが、非存在の状態へと戻っていくプロセスです。これまで、そのような状態は一度も存在したことはありません。それは、ただの思考の構築、あるいは幻想に過ぎませんでした。あなた方は、非現実的な体験を求めて、母なる、父なる神との、独立と分離を経験しようとしました。創造の瞬間に、あなた方は、広大な無限の自由の中に、誕生したにもかかわらず、そのような状態や条件が、さらなる自由をもたらすと、一時的に考えたのです。そして、非現実は、存在したことも、存在することもなく、なぜなら、愛しか存在しないからです。愛こそが完全な自由であり、完全な受容であり、愛こそが永遠の喜びの中で、神とのワンネスをすべての瞬間に完全に認識するものなのです。そうです。あなた方は自由であり、常に自由でした。それは愛から創造された愛の存在としての自然な状態です。そしてあなたはその状態を離れたことはありません。あなた方は神と一体であり、その無限の力を持っています。しかしながらあなた方は驚くべき幻想を作り出しました。そしてその幻想に入り込んだため、あなた方にとってそれは常にとてもリアルに見えているのです。なぜならそれがあなた方が作り出した意図だったからです。そしてその幻想の中ではあなた方は物理的な体の感覚と知性に頼って自分の置かれている環境を理解しようとしていますが、あなた方が気づいているようにその感覚と知性は非常に限られています。そのためあなた方が人間として生きる中でそれが幻想であると信じることは非常に難しいのです。そしてこの継続的な非現実の体験、つまり厳しく制限された一時的な形ある人生は自分のやりたいことをする、お互いと孤立して生きるということを選んだあなた方の集団としての選択と結果です。そしてその状態に入るとすぐに恐れが自然に生じました。なぜならあなた方にはそれが非常に危険な状況にいるように思えたからです。あなた方の存在は物質的な世界を全く認識しておらず、ほとんど必要なものが何もないように感じられたからです。神と一体となった現実では、安全でない状態など存在しないため、あなた方は自分が安全であることを知っています。現実とは完全なものであり、何一つ欠けることなく、完全な喜びの状態なのです。そして、その状態から切り離された状態であることに気づいたとき、あなた方は恐怖を感じました。あなた方は、エゴという非現実的な第二の自己を作り出しました。エゴが存在すれば、あなた方は会話を交わすことができ、どうやって問題に対処すべきかの指示を求める相手として存在しました。しかし、実際のところ、問題は存在しません。それは、あなた方自身が作り出したものであり、それは、また、あなた方を取り囲み、あなた方の存在を脅かしているように見えるものです。
そして、あなた方の多くは、非常に長い間、人類が目を覚まし、アセンションすることを待ち望んできました。それは、一人一人が愛の真実に完全に気づき、常に平和と喜びの状態で生きることを意味します。もちろん、時間は非現実的な側面の一つです。その非現実の環境の中では、地上で天国を経験するまでに長い年月、時には永遠のように感じられるかもしれません。そしてこれが実現に至らない理由の一つは、ほとんどの人が依然として善悪のドラマに巻き込まれ、そしてその判断に基づいて誤ったとされる者たちとの対立を正当化してしまうからです。人々がそこに大部分の注意を向けることは、実質的には自分の真の本質である愛を意識から遮断するという選択をしていることになります。そして他者を批判したり、ジャッジしたり、それを完全に正当化することを許してしまうのです。私は2000年前、あなた方に、私があなた方を愛するように、互いに愛し合いなさいと告げ、そしてあなた方が同じようにすることを学ぶことができるように、私は絶えず愛を行動で示しました。残念なことに、私の肉体的な死後、私を十字架につけた人々を裁き、非難することに多くのエネルギーが費やされました。そして何年にもわたって間違った行いをした者を裁いたり、非難したりすることが続いています。人は皆罪人であり、愛は決して人を非難したり、罰したりしないということは、誰の目にも明らかです。目覚めとは、誰かを非難したり、ジャッジしたりすることをやめ、その代わりに他者に怒りや恨みがどこから生じているものなのかを理解できるように手助けをすることです。そして、実際に多くの人が愛を持って他者に奉仕するために自分の人生を捧げています。今こそ、愛こそがあなたの本来の姿であることを完全に認識し、その知識に基づいていき、愛をあなたの生命力やエネルギーフィールドとして示していくことを意図するときです。そして、すべての人は愛と一致しないすべての執着を手放すために、今世、この肉体に生まれてきました。これこそが、あなた方が人間として人生を経験することを選んだ目的なのです。今、多くの人がそのように執着を手放していっていますし、さらに多くの人が日々手放すことを選んでいます。愛が自分の本質であるという認識は人類全体に広がりつつあり、それは争いに関与することが完全に非常識であることを理解することにつながっています。この理解は世界中で起きている紛争によって多くの人たちの人生や生活環境の破壊という痛ましく心が壊れるような結果を目の当たりにするにつれて強まっていっています。今、世界中の人々が互いに対話する方法において重要な変化が必要であるという認識が高まっています。これは異なる意見を持つ人々を黙らせようとするのではなく、オープンな議論を通じて全員が互いを尊重し、聞き入れる適切な方法に向けて効果的に進んでいます。すべての意見や視点が表現される余地があり、それによって全員が自分の意見を聞いてもらったと感じることができます。そして、そのような議論に参加する人々が、どんな意見が出てきても、愛に満ちた姿勢を持つことを忘れずにいれば、議論は全員にとってポジティブな結果に導かれるでしょう。ですから、どうか毎日、あなたの神聖な内なる聖域で、
ハートに愛を招き入れるための、一人静かな時間を過ごすようにしてください。そうするだけで、あなたは、大きな安らぎと楽観的な感覚を得ることができ、あなたが関わる他の人たちも、それを感じ、彼らが経験しているかもしれない、あらゆる不安が、軽減されることでしょう。そして、このことを忘れないでください。一人一人が、ただ存在するだけで、人類全体に、多大な影響を及ぼしているということを。あなた方は、今世、人類の集合的な目覚めのプロセスを援助するために、喜びを持って生まれてきました。そして、あなた方は今、ただ、存在することによって、あらかじめ計画されていた人生の道を、完璧に辿っているのです。そして、あなたが目覚めた時、間違いなくそうなるでしょうが、あなたは、自分が歩んできた道をいかによく辿ってきたかを悟り、大きな喜びを経験することでしょう。あなたの愛する兄弟、イエス。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、グッドボタンでの応援よろしくお願いします。どうもありがとうございました。